皆さんこんにちは。秋田です。優しい日本語ポッドキャストへようこそ。今日のテーマは、日本で安く買い物をするための5つの方法です。日本に旅行に来た時や、日本で生活を始めた時、日本のものは少し高いな、と思うことがあるかもしれません。でも、大丈夫です。少しだけ工夫すれば、お金をたくさん節約することができます。今日は皆さんがもっと楽しく、もっと安く買い物ができるように5つの簡単な方法を紹介します。ぜひ最後まで聞いてくださいね。では始めましょう。1つ目の方法はコンビニエンスストアよりスーパーマーケットへ行くことです。皆さんの家の近くにコンビニはありますか？コンビニは24時間開いていますし、何でも売っていて、本当に便利ですよね。お腹が空いたら、すぐにお弁当やおにぎりを買うことができます。しかし、もし安く買い物をしたいなら、コンビニではなく、スーパーマーケットへ行くことをお勧めします。なぜかというと、ほとんどの商品が、コンビニよりスーパーマーケットの方が安いからです。例えば、ジュースやお茶などの飲み物、ポテトチップスなどのお菓子、パンや牛乳など、毎日使う食べ物はスーパーで買った方が安いです。同じ商品でも値段が20円や30円違うこともあります。小さいお金だと思うかもしれませんが、毎日買い物をすると1ヶ月で大きなお金になります。そして、スーパーへ行くなら、時間もとても大切です。特にお弁当やお寿司、天ぷらなどのお惣菜を買いたいときは、夜に行くのが一番いいです。夜の8時や9時頃、閉店時間が近くなると、スーパーの店員さんは、食べ物に特別なシールを貼り始めます。それは、割引のシールです。黄色いシールや赤いシールで、20% 引き、30% 引き、そして、半額と書いてあります。引きというのは、元の値段から安くなるという意味です。そして、半額は、値段が半分になるということです。500円のお弁当なら、250円で買うことができます。とてもお得ですよね。その日に作った食べ物ですから、味も美味しいです。安くて美味しい晩ご飯を食べたいなら、ぜひ夜のスーパーへ行ってみてください。では、2つ目の方法です。2つ目は、ドラッグストアを賢く使うことです。ドラッグストアと聞くと、皆さんはどんなお店を思い浮かべますか？薬を売っているお店でしょう、と思う人が多いかもしれません。風邪をひいた時や、頭が痛い時に行く場所ですよね。もちろん、その通りです。でも、日本のドラッグストアは薬だけを売っているわけではありません。実は、ドラッグストアは安く買い物ができる素晴らしい場所なんです。お店の中をよく見てみると、薬の他にお菓子、カップラーメン、飲み物、アイスクリームなどの食べ物もたくさん売っています。そして、シャンプーや石鹸、化粧品、洗濯の洗剤など、生活に必要な日用品もたくさんあります。これらの商品はスーパーマーケットで買うより安いことがよくあります。ですから何か買いたいものがあるとき、スーパーとドラッグストアの両方の値段を比べてから買うと一番安いお店で買うことができます。ドラッグストアのポイントカードを作るとポイントが貯まってもっと安く買うことができる場合もありますよ。次に、3つ目の方法を紹介します。3つ目は、100円ショップへ行くことです。100円ショップは、多分皆さんも名前を聞いたことがありますね。その名前の通り、お店にあるたくさんの商品が、たったの100円で買えるお店です。最近は、200円や300円、500円の商品も少しありますが、それでもとても安いです。100円ショップには本当にいろいろなものが売っています。
お皿やコップ、お箸などの食器、ノートやペン、ハサミなどの文房具、掃除の道具や料理に使う道具、小さいおもちゃや靴元など、本当に何でもあります。こんなものも100円で買えるのと、びっくりするかもしれません。日本で新しい生活を始めるとき、いろいろなものが必要になりますよね。そんな時は、まず100円ショップへ行ってみてください。安くて、しかも質の良い、便利なものが見つかるはずです。何か物が必要になったら、まず100円ショップにあるかどうか探してみる。これが節約のコツです。それでは、4つ目の方法です。これは、服や家具など、少し値段が高いものを買いたいときにおすすめの方法です。4つ目の方法は、リサイクルショップを利用することです。リサイクルショップは、中古品、つまり、他の人が一度使ったものを売っているお店です。中古品は、汚いかもしれないし、古いかもしれないと、心配する人もいるかもしれません。でも、日本のリサイクルショップのものは、とても状態が良いものが多いです。まだ綺麗で、十分に使うことができるものが、信じられないくらい、安い値段で売られています。例えば、洋服です。有名ブランドのシャツやコートが、とても安く手に入ることがあります。季節の終わりに行くと、さらに安くなっていることもあります。また、冷蔵庫や洗濯機、電子レンジなどの電化製品や、ベッド、机、本棚などの家具も売っています。これらは新品で買うと、とても高いですよね。でも、リサイクルショップなら、とても安く買うことができます。まるで宝探しのように、お店の中を見て回るのは、とても楽しいですよ。良いものを見つけたときは、本当に嬉しくなります。大きいものを安く買いたいなら、ぜひ、リサイクルショップをチェックしてみてください。さて、いよいよ最後の方法です。5つ目の方法は、セールを待つことです。デパートやショッピングモールでは、時々、セールをします。セール期間中は、商品が普段よりずっと安くなります。特に、洋服を買いたいなら、季節の終わりを待つのが、一番賢い方法です。例えば、夏服が欲しいなら、夏の終わりの8月頃まで待ってみましょう。お店は秋の服を売りたいので、夏の服をとても安くします。同じように、冬のコートやセーターが欲しいなら、冬の終わりの一季頃がチャンスです。その年に着ることはできませんが、次の年のために買っておけば、とても賢い買い物になります。また、日本で一番大きいセールは、お正月にあります。1月1日や2日からの初売りでは、たくさんのお店が商品を安くします。そして、福袋もとても人気があります。福袋は、袋の中に何が入っているかわかりません。でも、払った値段より、ずっと価値の高い商品が入っていることが多いです。朝早くから、お店の前に並ぶ人もたくさんいます。日本の文化を体験する意味でも、楽しいイベントですよ。はい。以上が、日本で安く買い物をするための5つの方法でした。もう一度、簡単に復習しましょう。1つ目、コンビニより夜のスーパーへ行く。2つ目、薬だけじゃない、ドラッグストアを賢く使う。3つ目、生活の味方、100円ショップへ行く。4つ目、宝探しが楽しい、リサイクルショップを利用する。5つ目、季節の終わりとお正月、セールを待つ。皆さん、どうでしたか？これらの方法を少し覚えているだけで、日本での買い物がもっと上手になります。そして、節約したお金でもっと日本の美味しいものを食べたり、いろいろな場所へ旅行に行ったりすることができます。ぜひ、今日から試してみてくださいね。
それでは、今日の優しい日本語ポッドキャストは、ここまでです。聞いてくれて、ありがとうございました。また次回、お会いしましょう。さようなら。